お友達は多いほど楽しいって聞きました。何を考えてるのか全然わかんないな。私は仲良くしたいんだけどさ。シンクレア、口は災いのもとよ。あなた本当に追放され、シンクレア、口は災いのもとよ。あなた本当に追放されたらどうするの？は災いのもとよ。あなた本当に追放されたらどうするの？エルドレアの城のなんとかがどうしたって？そんなこと俺に関係あるのか？くだらない会議をするぐらいなら酒でも飲んでた方がマシだ。戦略ってもんを何も分かっ、くだらない会議をするぐらいなら酒でも飲んでた方がマシだ。戦略ってもんを何も分かってないようだな。お願いします。くだらん。
この俺に挑んできたことを後悔するがいい。行け、闇の注射よ。私がマナーを教えてあげましょう。もちろん授業料は相応にいただきますけど。戦うのいつだってワクワクするな。炎を感じさせられるっていうかさ。騎士時代に少しだけもらった土地。もうそういうことは、ね、冗談だよ。変な顔。ああそうか。それにしても土地だなんて。長いこといたわけじゃないから、そんな広い土地でもというよりは小さい村って。うーん、それでも土地を持った。それならタウンホ、ここがタウンホール。うん、タウンホールをアップグレードすれば村をもっと発展させられるけど、俺は。へえ、こんないい土地を放っておいて。うちの前にも言ったけど、あの村は俺の両親との唯一の思い出がある場所だから。それはそう。よし、せっかく来たつい。
どうやら村が少し大きくなったから、ギルドの支部ができ…ギルド？何それ？傭兵たちが集まって作る一種王国が、最近はギルドの傭兵まで…そうなの？じゃあ、ギル…必ずそうなるわけじゃないよ。ギルドに加入するといろんな特典がもらえるらしいから。ようこそ。まずはルーキーギルドを。ここがギルドです。ギルドに入会する。ギルドに入会しました。たくさんのご活躍期待し。
答えられないか、うんうん、俺はこの村で、その頃はまだ今家族で旅行に行ったことがあったんだ。旅行帰りで村もすぐ近くだったから。そこで何かあったの？よく覚えてないんだけど。ちょっと待って。わからない。とにかく気がついた時には、嘘、俺は村のみんなの気持ちがモンスターに襲われて親は死に、そしてその時を境にモンスターが、まあ、だから俺は村を守る話。それだけの理由で、あんな扱い、テオは、テオは被害、うん、私がみんなを説得する。きっとこの村で仲良く暮らす。美少女の私が相手するわ。この俺に挑んできたことを、長老いらっしゃいますか？長老はいない。お前まだ村の周辺のモンスターを退治したので、伝えに、これからもこの村で。バカかお前は。そんなザ、はい、せめてウルタンぐらい。お前がいなくても、今さらお前のような奴が一人、それにいくら強くても、のちょっと何を、レオナ、まさかお前、事情は聞いたわ。テオが何をしたって、これまで守ってこれたとはいえ、いつもギリギリの状況。おいおい、レオナ、ちゃんと考え、それはテオのせいじゃないでしょ。ん、なんだなんだ、目を覚まさなきゃいけないのは、もう、うん、この人の言う通りだ。長老もいないみたいだし、ウルタンってのは、ちょっと待ってよ、どこ一人でウルタンを倒すだと？
笑わず。この俺に挑んできたことをくだらん。お前強い。邪悪なものは処刑されるべき。
そろそろ一気にするか。この俺に挑んできたことを。ここか。薬病。まったく。テオも、あんな人たちそもそもウルタンを退治したら同じ村で生まれ育ったんだから。でも、俺にできるのは。あんな言われが。そろそろ、行くとするか。この俺に挑んできたこと。魔法の。お前強いな。
なのよ。あの、チョロ。なんじゃ。ほう。あれだけ言えば諦める。俺はただ父や母との思い。長老、手をなり、それに腕だっていいし、きっと村の。ならぬ。なんで。なぜだか本当に。ええ、全然。もともとこの村は、それがなぜ今見た。手をのせいだって言いたいの。そうさ、あいつが浴びた血の悪。言った通りだ。お前が治安騎士がいた頃は。だが治安、そもそもモンスターに襲う血だらけの姿を見て、さ、もしかするとだ、ったく、親がやられる前にもう。俺だって、俺だって父さんと母さんを。俺が何をしたってんだ。俺だって家族を守りたかった。俺はどこに帰ればよかった。お主の努力は認めよう。だから頼む。それとモンスター
ろそろ行くとさ。この俺に挑んできた。君は村に戻る。俺は決めた。あ、冗談でしょ。こんなど田舎がそんな、しょうがないね。なんで。何それ、私みたいな美少女。いや、とにかく私は両親にも話はしてある。え、とにかく決めたんだから。モンスターなんかがいるから俺みたいな奴が不幸になるんだ。だから今からモンスターは一匹残らず始末する。モンスターだらけの少し移動するだけでも、しょうがないよ。北満砂漠なんで道を塞いどるんや。
この。あまり喋るな。くだらない会議をするぐらいなら酒でも飲んでた方がマシだ。戦略ってもんを何も。私を拘束することができるのは私だけよ。こんな肩書きなんていつでも捨てられるわ。ここにお前のものがどこにあるってんだ。俺の土地にあるものは当然俺のものだ。どこからでもかかってこい。この俺が全て受けてやろう。一段に入れ。この俺。このローレル海賊団の船長、ローレル女王だ。今、私が君を守るから。我々が存在しながら存在しない。私の夢と幻は未来を映し出しています。王国は魔法の研究に適している。グリフィア、この密林はもう手遅れ。
くだらない会議をするぐらいな。アシュレイ、戦うことと女のことしか頭にないクズのことかしら。アシュレイ、戦うことと女のことしか頭にないクズのことかしら。
お友達は多いほど楽しいって。